あ、すごい。アクセルがついてるの。簡単に回っちゃうっすよ。オートスタートでしょ。けど回んねえんだろ。回ってきた。お、かっこいい。あ、そういうの匂いがする。ああ、いい匂いする。ケロシンだ。あ、全然してる。飛ばすの。おお、すごい。その時じゃなくてこうターボファンってターボファンじゃないあれいいなターボブロックって。あ、これどけましい。さあと次は誰が買うか。ターボブロックだろ。誰も買わない。あれが結構50万するんですよ。買わねえよ。セールスターターだ。かっこいいね。かっこいいなあれ。セールスターターってあれ前でブーンって回してかけるのかと思って。脇から火ブローって。あれやんなかったら機体燃えちゃうな。で、火吹いてる。これエンジンだけで60万だよ。あ、60万なの？今買うと60万ぐらいだって。エンジンだけだ。セット金賞だよ。
こういうジェットエンジンとかヤフーのオークションとかで出てますターボプロップは見たことないね。あ普通のジェットタービンは自分で出てますか20万とかそのぐらいで出てんじゃない？あこの前10何万とかで出て